したいと思います。はい、行きます。はい、まずはブランコです。そして東京タワー。はい、次はフラッグの中ですね。ここから星に入ります。六角星。そしてそこから蝶ネクタイです。そしてそこからスペースシャトルに入ります。そしてスパイダーベイビー、雲と雲の赤ちゃんというわけです。はい、じゃあ引き続いてもう一ついきましょう。夏ということなんで夏のスペシャルということで行ってみましょう。はい、この状態で左から伸べてあげると花火になります。花火から太陽、そしてはい、海で行くと貝ですね。はい、あとはアイスクリーム、そして次はヨーヨーで遊ぶ人です。はい、どうもありがとうございました。